主水の滝は、神奈川県足柄上郡三北町にある二級河川、酒川川水系滝沢川にある滝で、滝沢川とともに、主水の滝、滝沢川として1985年名水百、千に選ばれるとともに、主水の滝は、日本の滝百選、神奈川の継承五十選、神奈川未来遺産百にも選定されている。主水の滝は三段で、 一の滝は69メートル、二の滝は16メートル、三の滝は29メートルの落差。新編相模国風土気候では、蛇水の滝と記されており、古来より、相模国の最大の滝であった。また、鎌倉時代初期の新言集の総文革が100日間も、滝に打たれる荒行を積んだ地としても知られ、付近には、文革が安置したと言われる。 酒水の滝不動村を安置する、常見坊がある。神奈川県道726号、矢倉沢三北線から滝近くまで、滝沢川沿いに遊歩道が設けられており、横に前景が見られる、新幹爆台がある。現在、赤い橋から先は立ち入り禁止のため、滝つぼへはいけない。毎年七月の、第四日曜日に、酒水の滝祭りが開催され、水行。 常見冒険大での火祭り、取水大湖の演奏が行われる。取水の滝、滝沢川名水百選、環境省取水の滝、神奈川の継承50選、新編相模国風土気候、平山村、蛇水の滝。ありがとうございます。